後楽園、名古屋、大阪、メインイベントでの俺たちとの対戦、覚悟のほどを見せてもらいましょうか。ただ有刺鉄線ボードマッチが後楽園だけっていうのはいかがなものかね。覚悟があるってんだな、大阪、名古屋も有刺鉄線ボードマッチでやったらいいじゃねえの。覚悟っていうのはそういうことだろう。は？大阪、名古屋で有刺鉄線ボードマッチやろうじゃねえか。どうだい、終止符を打つべきデスマッチ。少しでも命が残ってたら命燃え尽きるまで何回でもやってやりましょうか。1時間ぐらい前の会見で、アキラさんは、今度のその後楽園で有刺鉄線ボードデスマッチをやるというような発表があったのに対して、その本当に覚悟があるのかと、だったら大阪と豊橋でも有刺鉄線ボードマッチをやった方がいいんじゃないかっていうような話をしたんですけど、それを受けていかがでしょうか。東京以外でも名古屋と大阪でも やれっていうか、まあ、カードが3連戦同じカードっていうのもあるので、どうせなら俺はいいよ。おっさんは分かってるやんか。だってそんなこういう、うん、私初めてやで、やっぱ、うん、おっさんこの痛み分かってるからですか、いいかもしれへんけど。まあ、でも覚悟決めてるんで、やるしかないやっけ。じゃあいいですよ、受けますよ。後楽園、大阪、豊橋、有刺鉄線ボードデスマッチ3連戦受けましょう。生きて帰ってくれんやろか。しかし本当に有刺鉄線ってなんか今はそんなにインパクトのあるアイテムとして認識されてないかもしれないけど、本当にね、俺5月の後楽園の邪道外道とやった時の傷がね、こうでっかく残ってる。多分一生消えないと思うけど、俺一生消えない傷が体に残る。覚悟決めてる言うてるやろ。